それでは両選手のプロフィール、ここでご紹介しましょう。まず最初はザ・スネーク、ヘビ男の意味を持ちます、元 IBF 世界ジュニアウェルター級チャンピオンのジェイク・ロドリゲスです。プエルトリコ出身、現在はアメリカに国籍を持ちます32歳です。88年にプロデビュー、94年にチャールズ・マレーに12回判定勝ちし、 IBF 世界ジュニアウェルター級タイトルを獲得。2度防衛した後、コンスタンチン中に6回 TKO 負けしタイトルを失っています。95年にはあのパーネル・ビテカーの持つ WBC 世界ウェルター級タイトルに挑戦しますが、6回 KO 負けしています。今日の試合はあのしつこいボクシングが見られるんでしょうか。戦績は37戦28勝7敗2引き分け、28勝のうち8つの KO 勝ちがあります。そのロドリゲスと対戦するのは思い切りのいい若手ファイター、ラネル・メルカードです。フィリピン・ミンダナオ島出身の20歳です。96年プロデビュー、97年ジュード・ライデンに6回判定負け、この試合から主戦場をオーストラリアに移しています。今日は元世界チャンピオン相手にどんな試合を見せてくれるんでしょうか。戦績は16戦9勝7敗9勝のうち7つの KO 勝ちがあります。はい、挑戦者がですね、メルカード、これフィリピンの選手なんですが主戦場を移してます、はい、オーストラリア。先日お送りしたあのアーネル・バルティーロですか、はい、あの選手も確かそうだったですよね。そうですね、こういう例はあるんですね。フィリピン、日本でですね、小宮山勝美選手と戦って引き分けたロジャデラマ、はい、この選手もフィリピン行って、オーストラリア行ってですね、これその試合ぶりが評価されて結構長くオーストラリアいましたね、はい、それがボロティリオもそうです、ええ、であそこでその株を上げてですね、その、まあ、世界タイトルマッチしましたよね、はい、だからまあこの選手もそういうパターンなんですよね。数はそれほど多くないんですけどね。はいはい、分かりました。一方ジェイク・ロドリゲスなんですけれど、こちらはですね、エキサイトマッチで何回かお送りしてますけど、浜田さん、はい、どんな印象残ってますか。まあ、やっぱりプロでの叩き上げで、強くなってきた選手だなという感じしますよね、うん、まあ、ただ中に負けた時には、まあ、一方的に近いような形で負けましたけど、まだまだ底力はあると私は思いますけどね。でこの試合見どころはどの辺に置きますか。まあ、やっぱりチャンピオン返り咲きなるかの前の刀らしい程度の試合ですよね、はい、これを、まあ、すんなりと勝って勢いづけてもらいたいところでしょうね。小泉さんのワンポイント、この試合のポイントは小泉さんはどこにありますか。パーネル・ウィティカーのウェルター級タイトルに挑戦したんですね、はい、ジェイク・ロドリゲスは、まあ、これはもうウェルター級ですし、ここでカード負けして最近ちょっと負けが込んでるんですね。だからまあこのちょっとフィリピンの伏兵ですね、ダークホース、この相手に対してですね、そしてオーストラリア乗り込んでの試合ですからね、どういう試合を見せるかですね、はいはい。ノンタイトル戦です、ご覧いただきましょう。試合は昨年の12月6日です。オーストラリアのタウンズビルにありますストックランドスタジアムで行われたものです。ウェルター級ノンタイトル10回戦、ジェイク・ロドリゲス対ラネル・メルカード。A special appearance at catch weights. Ranel Camarcado tipped the scales at 62.4 kilograms. もうすでに両選手がリングに上がっています。こちらがフィリピンのランキングを持ちます。ラネル・メルカード。ご覧のような戦績ですが、私どもの手元に来ているの数字とはちょっと違いますね。9勝7敗 7KO という数字が私たちの手元に来ています。こちらがメルカード。Ladies and gentlemen, to be fought at catch weights, over 10 frames, at 32 years of age, weighing in at 65 kilograms, is the former IBF Junior Welterweight Champion of the world, until stopped by the baby-faced assassin, Kostya Zu, in 1995.Now sparring with his former foe at the Newtown Police Boys Club, he has been in the square ring with some of the best in the world, including Zu, Whitaker and Felix Trinidad. He boasts a record of 37 fights, 28 wins, 7 losses, 2 draws, 8 knockouts from New York in the US of A.と IBF のジュニアウェルター級チャンピオン、ジェイク・ロドリゲスです。
ロドリゲスは32歳になりました。一方のメルカードは20歳です。場所はオーストラリア。リングはちょっと広く感じますね。そうですね、このせいでしょうか。まあ、ある程度のこう許容範囲があります。さあ、ウェルター級ノンタイトル10回戦です。赤のトランクスを履いていますのが元チャンピオンのロドリゲス。一方、若手青のトランクスがメルカード。試合が始まりました。ゴングというよりもベルが鳴りました。まあ、赤いトランクスの方が元世界チャンピオンのジェイク・ロドリゲスですね、はい、ブルーの方が、まあ、フィリピン国籍の、まあ、オーストラリアを本拠地としている、ランネル・メルカードですね。メルカード。浜さん、はい、青のトランクスのメルカードですけど、スタンス広いんですけども、すり足のような面白いステップ。いや、あ、結構そういった選手はいますよ、はい、ぴょんぴょん跳ねないでですね、やや重心を落としながらね、強くパンチを打てる格好ですね。右寄ってきました。ずっと腰を落とすような格好ですね。そうですね。まあ、パンチを強く打てるっていういいところはあるんですけど、速い選手になった場合ですね、相手が速い選手、速いフットワークできた場合についていけないということもありますよね。スネーク、ヘビ男の右を取ります。ジェイク・ロドリゲス、赤のトランクス。ヘビのようなメチクさはこの試合で出るでしょうか。瀬戸がヘビ年なんですね。そうらしいですね。調べてみてみんなで笑ったんですけどね。作家の今村さんが調べてくれたんですけど、見通しです。妊娠がついてないでしょうけどね。まあそうですね、まあ、音は、まあ、知らないでしょうけど、ね、まあ、ニックネームがですね、スネーク、ヘビ男で来て、ミドシっていうのはなんかちょっとユニークですね。あ、左の壁ですね。頭を持ってきました。メルカード、これが38戦目になります。右のショート、メルカード。38戦目はロドリゲスです。そしてメルカードは先ほど数字とはちょっと違うのをお知らせしたんですが、これは17戦目。プロデビューしています。ラネル・メルカード、後ろタッパー。昨年の3月から主戦場をオーストラリアに移しています。第1ラウンド終了しました。まあ、このラウンドは元チャンピオンのジェイク・ロドリゲスにラウンドつけますね。10対9です。まあ、いつものように採点基準なんですけど、まずボクシングでは有効なクリーンヒット、これを第1に取りますね。その次が構成、そして防御技術、そしてペース支配ですね。リングジェネラルシップと呼びますけど、そしてダウン1度与えると10対8、そしてダウン2度だったら10対7ですね、はい、で世界的にですね、できるだけその10対10をつけないで、僅差のラウンドもですね、10対9どちらか振り分けるというのが世界的な採点傾向です。国内ルールもそうなりつつある。他国でもそうですね。特に例えば韓国なんかはですね、よっぽど相手を打ち捨てないと10対9くれなくて、10対10っていうのが多かったんですけど、韓国においてさえ10対9結構振り分けるようになってますね。そうですか。日本も一時期から比べるとその世界的な傾向に追随する傾向がありますね。第2ラウンドです。ノンタイトル戦、返り咲きを狙っていますジェイク・ロドリゲス。
もう一回しました。頭も当たってます。採点基準は国内試合の場合とですね、世界タイトルマッチの場合と違うっていうのはですね、このボクシングというスポーツにとってあまり望ましいことではないんですよね。まあ、お客さんがこれ見たときに、あるいはテレビで会場で見たときに、これ日本のルールだったらこれ勝ちだったのに、それはないんですよね。まあ、あり得るべきじゃないんですよね。日本のルールでやるわけないんですからね。そうですね。だからやはりその目標は世界タイトルを取ることっていうんだったら、まあその世界ルールに合理性がある場合はですね、それに近づけるっていうのが望ましいと思いますね。この試合、浜さん、はい、だいぶ赤のトランクスのロドリゲスがプレッシャーかけ始めましたね。まだゆっくりしたスタートですよね。まだゆっくりですか。はい。クイックヘラクネオクラ、やっぱり本来のヘビみたいなねちこさは、まあ、これからだと思いますけどね。それは格の違いなんでしょうか。ゆっくりと立ち上がっています。ジェイク・ロドリゲス、このメルカード落ち着いてますね。ええ、相手のパンチよく見て外してますね。キレア、クロスウィン、クロスウィン、体格差があります。身長で5センチ上回っているジェイク・ロドリゲス、リーチでも10センチの違いがあります。ロープを使うようになってきましたダネル・メルカード。そうですね、やっぱ体も一回り違うような感じしますね。軽量の体重自体がロドリゲス65キロに対してメルカードは 62.4 キロでした。全然違いますね。もう見た感じ随分違う、一回り、ワンクラス違う、一回りぐらい違う感じしますね。まあ、これはもう体調さんです。ロドリゲスの返り咲きを狙う、まあ、このステップの一戦でもあるんでしょうね。まあ、そうですね、まあ、コンスタンティン・チューとですね、その戦って、まあ、チューはこのロドリゲスからタイトルを取った、そういうことでオーストラリアのファンにも馴染みありますね。そして、まあ、実は最近4連続KO負けなんですね、ジェイク・ロドリゲス。この中にですね、シャノン・テイラー、オーストラリアに行って戦って負けた試合もあるんですよね。そういう意味でオーストラリア馴染みもあるんですよね。ストップ、ボンブです。このラウンドもジェク・ロドリゲスのラウンドですね。メルカードちょっと相手見すぎですね。アマさん、はい、元チャンピオンロドリゲスとしては最近、ね、4連続ノックアウトっていうのはちょっとあまりいい状況ではないですね。本来の力からするとそうなんですけどね。やっぱり1ラウンド目2ラウンド目見た感じではちょっと元気ないですね。カミングアップ、次の試合のカードが出ています。ただ負けた相手がですね、パーネル・ウィテカーですし、主勢、はい、チャールズ・マレーですね、はい、これは北米タイトルですね。シャノン・テイラー、これもオーストラリアのホープです。それから、ソ連ソンダーガード、これ IBC のですね、まあ、マイナー団体なんですけど、世界、ジュニアウェルター級タイトルに挑戦して、だから一応名のある選手なんですね。しかし、はい、なるほど。ですから決して負けても、まあ、そんなにおかしくはないということなんですが、第3ラウンドです。このジェイク・ロドリゲスがですね、フェリックス・トリニダードとやったその91年の試合ですね、私ビデオが手に入ってこれ見たんですけどね、はい、私はボクシングライターとしてミスしてましたね。誰かが書いたその4ラウンド目にジェイク・ロドリゲスがフェリックス・トリニダードをダウンさせたっていう記述があったんですよ、ええ、それを何度か引用したことがあるんです。解説の中でも言ったことがあるかも分かりません、ええ、
これがビデオ入ってみたらダウンさせたの逆ですね。フェリックス・トリニダードがジェフ・ロドリゲスダウンさせた。まあ、フェリックス・トリニダードまだそのグリーンだったグリーンボーイだったですからね、ここをジェフ・ロドリゲスに制したんですけど、まあペースはほぼワンサイドだったんでね。左がパオ出した。いいジャブ出してますね。メルカド。メルカドのパンチは届きません。体格差もあって、あるいは貫禄っていうものがあって、押してますね、チャンピオンが。第3ラウンド、残り30秒になります。最後のグローブの上、ガードの上。まあ、パワーの違いは、まあ、これだけ見た限りであるんですけど、もっと押し込めると思いますけどね。あ、まあ、本来のロドリゲスの力からするとまだ、少し慎重だなという感じがしますよね。これゴングです。負けが込んで元チャンピオンだけに慎重に立ち上がって戦っているんでしょうか。第3ラウンド終えました。このラウンドも元チャンピオンロドリゲスのラウンドですね。もう手数が違いますし、片方はとも手を出してないですね。ロドリゲスがチャンピオンであったのは94年2月から95年1月です。2度そのタイトル防衛に成功している。まあ、チャールズ・マレーにバンクラスで勝ってですね、チャンピオンになりますね。ところがコンスタンティン中に5度ダウンを奪われて、タイトル明け渡したわけですね。その中も今はタイトルを持っていません。さあ、第4ラウンドになります。注目のコンスタンティン級の試合はこの後お届けします。腰を落としまして状態を左右に揺さぶります。メルカド、ちょっと変な打ち方しましたね。ちょっとバックハンドに取られてもしょうがないような、あれフリッカージャブとですねバックハンドっていうのはですね、ちょっと紛らわしいんですけどスピードの差なんですよね。で横から殴るような感じするとあれは反則に取られます。あ、今に全くVTR が止まったのかと思いました。ロドリゲスピタッと動きを止めました。ロドリゲスまだ攻めきれてないところあるんですね。ロドリゲスは、左を打ちます。ショート、ショートの左パンチ持っていきました。飛び込んできます。メルカード、メルカードは単発ですけどパンチありそうですね。ロドリゲスと浜田さんちょっとやりづらいんですか。おー、右ダウン、強烈な右が入りました。これは強烈ですね。バカッとスライクから飛び込んでいます。やりづらいのかなと思った矢先の、はい、カウンターアウトです。面白い感じですね。ラベル・メルカドに一発で仕留められました。ジェイク・ロドリゲス、どんどんバカのスコアで待ちが続いてしまったということになります。ロドリゲス、アリザキどころではなくなってきました。
回から3回まで準決取ってて、この試合はもう元チャンピオンの楽勝かなと思ってたんですけど、浜さん、今の右のショート、どんなショート、まあショートではないですかね、ロングですかね、ロングですか、ロングですね、ショートとは言えないですね。カウンターじゃないんですよね、カウンターでああいう倒れ方することありますけど、ロドリゲス別にパンチ出してないですよね、右のフック叩きつけたっていう感じですけど、もろに入りましたね。That's boxing. Probably a good name for a video. The winner by spectacular knockout. The underdog, Romero Vaccaro. Spectacular knockout. もうもう目覚ましい素晴らしいナックアウト。若干まあプレッシャーを受けていました。ラーネル・メルカ